どうも皆さんこんにちは、チャックバスです。本日はですね、マリオットボンボイアメリカエクスプレスカードが昨日ね発表されましたよね。私の方でね解説動画も出させていただいたわけなんですけども、今回の動画では昨日ねそこまで触れなかった細かい部分についてですね解説ねやっていきたいなと思います。ということで、まずですね SPG アメックスありますよね。 SPG アメックスはマリオットボンボイプレミアムカードにですね切り替わるっていう風になってるんですよね。でこれが切り替わる日付なんですけども、2022年の2月の24日にですね切り替わるっていった形になります。ですので2022年の2月の23日まではですね SPG アメックスっていうのは発行することができるんですよね。で2月の24日からはですね SPG アメックスはですね新規発行することができなくなって、マリオットボンボイカードがですね発行できるようになるっていった形になるんですよね。ですのでこれからね新規でマリオットボンボイのカードがね欲しい方はですね2月の23日までに SPG アメックス発行していただくのか、もしくは2月の24日以降にですねマリオットボンボイカードをね発行していただくか、こちらをですね2月の23日までにですね決めていただく必要があるっていった形になります。またですね2月の24日からですね SPG アメックス自体の中身がですねマリオットボンボイプレミアムカードに切り替わります。昨日ね解説動画でね触れてない部分もありますけども、新しいねマリオットボンボイプレミアムカードっていうのは年間400万円を決済していただくとプラチナステータスになれたりですね、家族カードが無料になったり、またねスマートフォンプロテクションとかがねついたりするわけなんですけども、これもね2月の24日よりですね適用開始になるっていった形になります。またですね、券面についてなんですけども、SPG アメックスからですね、マリオットボンボイプレミアムカードへのね、切り替えっていうのは、順次切り替えっていった形になりますので、新しいね、中身はね、変わるんですけども、券面はですね、すぐ切り替えにはならないんですよね。で、有効期限がね、クレジットカードにはね、記載があると思うんですけども、まあ、それまではですね、この SPG アメックスがね、そのままマリオットボンボイプレミアムカードの中身になって使えるっていった形になりますので、有効期限がね、切れるまではずっとね、こちらのカードを使っていただくっていった形になります。ですので、最近ね、新しい SPG アメックスカードがね、届いた方は、最大ね、5年間次のね、この新しいマリオットボンボイね、プレミアムカードの券面に変わるまでね、時間がかかるっていう風になっておりますんで、この点はね、覚えておいていただければなと思います。どうしてもですね、新しい券面にね、変えたいっていう方はですね、2月の24日以降にですね、オンラインサービス、もしくはアプリの方でね、申請していただくと、切り替えね、することができます。まあ、できることはできるんですけども、おそらくですね、番号等々はね、変わると思いますので、この点はね、覚えておいていただければなと思います。それでは次にね、年会費についてなんですけども、昨日もね、こちら触れたんですけども、SPG アメックスね、年会費34,100円ですよね。で、新しいマリオットボンボイプレミアムカードは、年会費税込み49,500円っていう風になります。で、自動切り替えっていう風になりますんで、何にもしなかったら、普通に49,500円のね、請求が来るっていった形になりますので、SPG アメックスをですね、今後、保有していってプレミアムカードとして利用していくのか、もしくは解約するのか、もしくはダウングレードするのか、まあこちらもですねよくね検討しといていただきたいなと思います。でダウングレードねされる方に関しては、2月の24日以降にですねアメックスのねデスクに連絡していただければ対応していただきます。で年会費のね改定のタイミングなんですけども、2022年の5月の11日以降のね請求分からね適用っていう風になりますんで、それまでにね判断ねしといていただきたいなと思います。先ほども言いました通り、ほっとくとね自動更新で49,500円の年会費のね請求が来ると思いますので、よくね検討しといていただきたいなと思います。それではですね、年会費の更新の具体的な日付でね例を見ていきたいなと思うんですけども、まずね2022年の2月の23日までに次回の更新がある方ですね、まず2月の23日までに更新があってですね、年会費の新しい年会費になるのは5月11日以降の請求分からっていうふうになっておりますので、2月の23日までにですね更新がある方は
34,100円、今のね SPGAMEX の料金と同じで更新することができて、5泊の宿泊実績と無料宿泊特典がねもらうことができます。で、2月の24日を過ぎるとですね、中身がねマリオットボンボイプレミアムカードになりまして、来年のね2月の23日までに次のね年会費の更新が来ますよね。その時に 49,500 円のね請求が来るっていった形になります。で、この年会費の請求があった 1,2 ヶ月後にはですね、15泊の宿泊実績がもらえて、またね無料宿泊特典がもらえるっていった形になります。2月の23日までの年会費を更新を迎える方はですね、2023年のね 49,500 円払った時に、年間ね150万円ね以上利用してなくてもですね、無料宿泊特典をねもらうことができます。2024年以降はですね、150万円のね決済が必要っていった形になります。ちょっとね分かりづらいんですけども、まあ、こういったね流れになります。それでは次に、2月の24日から5月の10日までに年会費の請求がある方ですね。まず2月の24日に SPG アメックスの中身がプレミアムカードにね切り替わりますよね。で、5月10日までに年会費の請求が来ます。ですけども5月の10日までに請求が来ているということで、年会費のね切り替えのタイミングは、年会費がね新しくなるタイミングは5月11日以降の請求分っていう風になっておりますので、5月10日までにね年会費を更新迎える方はですね、34,100円 SPGAMEX のね年会費で更新ができて、5泊の宿泊実績、またね無料宿泊特典がねもらうことができます。で、来年のですね2023年の2月の24日から5月の10日までに年会費が来るときに 49,500 円のね請求が来るっていった形になります。で、 49,500 円ね支払っていただいて、年会費をね支払った 1,2 ヶ月後にはですね、15泊のね宿泊実績がもらえて、またね無料宿泊特典がねもらえるっていった形になります。で、このね2月の24日から5月の10日までね更新を迎える方は、150万円のね決済を、2023年以降ね150万円の決済した方が、この無料宿泊特典がねもらえるっていった形になります。次にですね、2022年の5月の11日以降にね年会費の更新のある方ですね、まさにこちらがね私なんですけども、私ね8月がね更新っていう風になりますんで、2月の24日にですね、この SPGAMEX は中身がねマリオットボンボイプレミアムカードになってですね、8月に年会費の更新が来ます。で、その時にですね 49,500 円のね請求が来て、そのね 1,2 ヶ月後に15泊のね宿泊実績と無料宿泊特典がねもらえるっていった形になります。5月のね11日以降に年会費の更新を迎える方は、次回のね年会費の更新の時の無料宿泊特典っていうのは150万円のね利用上限はないんですけども、その次からですね150万円利用しないと無料宿泊特典がねもらえないっていった形になるんですよね。ちょっとね人によってこの年会費の更新月っていうのは違うのと、かなりね分かりづらいわけなんですけども、こういった形になってるんですよね。ですので皆さんね SPGAMEX ね保有されている方はですね、ご自身がですねどこにね属しているのかですね、ぜひねチェックしておいていただきたいなと思います。それでは次にですね、マリオットボンボイプレミアムカードはですね、年間400万円ね決済していただくとプラチナステータスがね獲得できるプラチナエリート取得プログラムっていうのがね始まるわけなんですけども、まずねこの判定期間についてですね、本来ですね判定期間っていうのは1月1日から12月31日までにこれ400万円利用するとプラチナステータスっていう風になるわけなんですけども、2022年に関してはですね、1月から2月の24日まで、まあ始まるのは2月の24日からなんですけども、2月の23日までか、正確にはそのもう始まってるじゃないですか、ここの部分はですね対象外っていう風になりますんで、2022年に関しては2月の24日から12月の31日までに400万円ね決済していただくとプラチナステータスに、ね、なることが
できるっていった形になります。でですね、プラチナステータスでねいられる期間なんですけども、切り替わってからきっかり1年間っていう風に公式サイトにね出ております。まあこればっかりはですねある程度誤差がねあるかなと思うんですけども、獲得してですね切り替わってから1年間っていうね記載がありますので、こちらもね覚えておいていただきたいなと思います。で、400万円のね決済の確認方法はですね、アメックスのアプリね使ったことある方はですね見たことあると思うんですけども、まあ、ボーナスポ入会キャンペーンとかもそうなんですけども、まあ、ポイントのねところを押していただくと、まあ、グラフでねどのぐらい進んでますよみたいなのがね確認ねできるようになっておりますので、そちらでねチェックしていただければなと思います。またですね、クレジットカードをですね400万円使って翌日ねすぐプラチナになるかっていう話なんですけども、400万円利用していただいて、まあ、大体ね1ヶ月ぐらいでプラチナステータスにね切り替わるっていう風になりますんで、400万円使ってねすぐ切り替わるのではなくて、利用していただいて請求が確定してね切り替わるっていう風になりますんで、この点もね覚えておいていただければなと思います。またね、今回家族カードはね1枚無料になりますけれども、この家族カードの利用分はね合算できるかっていう話なんですけれども、こちら家族カードのね利用分も合算でね400万円っていう風になりますんで、まあ、ご夫婦でね200万円200万円みたいな感じで合計400万円みたいな、そういった感じでも達成ねすることができるっていった形になります。ということで今回ですね、マリオットボンボイプレミアムカードのですねちょっと細かい部分についてね解説させていただいたわけなんですけども、まあ、これ以外にもですね疑問に思われている方ね結構いらっしゃるかなというふうに思いますので、まあ、昨日の動画でもね言いました通り、ちょっとわからないことはですねぜひねまたコメントいただいて、まあ、コメントが多かったらですねまた他の動画作ろうかなと思うんですけども、まあ、分かる範囲についてはですねコメントで返すこともねできますので、ぜひねわからないことはコメントね残しておいていただければなと思います。で、昨年ね SPG AMEX ね入会キャンペーン2回大きいのをやられて入会した方はねかなりいらっしゃると思うんですけども、今年年会費の更新をして4万9500円で支払って、そうしないと無料宿泊特典がね獲得することができないわけなんですけども、もしねそういう方で更新するかどうかね悩んでるっていう方はですね、年会費の更新で4万9500円支払ってですね、マリオットボンボイプレミアムカード支払になりますよね。でなった後に1、2ヶ月後にですね無料宿泊特典っていうのはマリオットの方にね付与されるわけなんですけども、それを受け取った後ですねダウングレードねしてくださいというマリオットボンボイプレミアムカードから、ノーマルカードですね、こちらの方にダウングレードしていただくと年会費がね月割で返却していただけるっていう風になりますんで、こちらね2ヶ月でね計算するとだいたいね3万1350円ぐらいになるんですよね。まあこちら詳しい値段とかはですねデスクの方にね聞いていただきたいんですけども、まあこういった手もねありますんで、こちらもねぜひ覚えておいていただければなと思います。ダウングレードねしていただければね月割で年会費ね返却していただけるのは間違いありませんので、こちらもねもし SPG AMEX ね更新するかどうかね悩んでる方いらっしゃいましたらですね、ぜひね覚えておいていただければなと思います。ということで今回の動画ねこんな感じで終わりたいなと思います。この動画役に立った方いいねチャンネル登録ぜひお願いいたします。私ブログ Twitter もやっておりますんでフォローチェックしてあげるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。